B チームの対戦相手は、レイヴェンテール。毎回邪魔してくる奴らか。そいつは都合がいい。ロクサス、気をつけて。絶対何かしてくるはずだから。ロクサス、頼むぞ。ああ、おおふんフェアリーテイル B ラクサスドレアバーサスレイヴェンテイルアレクセイ、試合開始。こいつは何の真似だ。1対1の試合じゃなかった。全部叩き潰してやる。覚悟しやがれ、覚悟しやがれ。ライゼンツブ、怪人と勝て。ライデルの将来、話にならねえな。幻なんか関係ねえんだ。今ここで現実のてめえを片付けて終わりだ。それは無理。そんなことだろうと思ったぜ、クソ親父。何の話だ。本当に知らねえんだけどな。ま、何でもいい。まとめてかかってこい。マスターの敵は俺の敵だからよ。ん？今は耐えるのだ。雷竜のアグタ。カミシグリローザ、回復だ。
知らねえが、やられた仲間のけじめは取らせてもらうぜ。俺の家族はフェアリーテイルだ。家族の敵は俺が潰す。ナルミカズチ。そして試合に出ておったのか。フェアリーテイルが勝ったんだよね。レイヴンテイルが幻影魔法を使ってたみたい。私たちには別の映像を見せて大勢でラクサスを襲ってたんだと思う。だがラクサスは一人でそれを全部倒しちまった。そっか。ともあれラクサスがウェンディとルーシーの仇を取ってくれたんだね。お知らせします。協議の結果、レイヴンテイルはマスターの出場人数違反で失格となりました。レイヴンテイルの大会出場権を3年間剥奪します。
これで奴らからの嫌がらせも終わるといいんだが。この魔力、エルザも気づいたか。この会場内からマガマガしい魔力が漂っている。俺は、私は調べに行ってくる。私も行こう。相手がゼレフ絡みなら一人は心配だ。ありがとう、エルザが来てくれて嬉しいよ。これは仲間として心配という意味であってな。私を仲間と言ってくれるのか。仲間だ今はな。お前はミストガン、フェアリーテイルの大切な仲間だ。そうだな。何？向こうだ。向こうから魔力を感じる。急ごう。
正体を確かめるぞ。すまない、急いでいたんだ。こいつじゃない、もっと先だ。ミストガン、マスクが。ジェラール。違うんだ、こいつはミストガンで。大丈夫か、救護班を呼ぼう。触るな。ジェラールは仇。殺す、殺す。ジェラール、貴様は許さん。待て、カグラ、これは違うんだ。黙れ、キル。王の方、天体魔法フレアです。そんな、行くぞ。覚悟しろ。眠れ、行くぞ。五十魔法陣イカグラ、覚悟しろ。行くぞ。これで決める。アクレスオード、アビスブレイク。覚悟せよの方、まだだ。天体魔法フレアです。守る。関東行くぞ。エンタグラムソード、エルザ・スカーレット。ジェラールをよく知る者、やはり貴様もジェラールの仲間か。邪魔をするな、エルザ・スカーレット。覚悟せよ。天体魔法フレアです。カット、天輪の鎧、アクレスオード。邪魔をするな、エルザ・スカーレット。邪魔をするな、エルザ・スカーレット。覚悟せよ。なんだと。カット、行くぞ。エンタグリルソード。抜かぬ太刀の方、王の方。そんな、ジェラール、待て、黙れ、キル。王の方、くっ、天体魔法フレアです。そんな、行くぞ。覚悟しろ。行くぞ。ミーティア、覚悟しろ。眠れ、行くぞ。五十魔法陣ミカグラ、カット、これで決める。アビスブレイク、覚悟せよの方。まだだ。天体魔法フレアです。守る。フォトンスライド。エルザ・スカーレット、やはり貴様もジェラールの仲間か。
邪魔をするな。エルザ・スカーレット覚悟せよ。なんだ、フォトンスライド抜かぬ太刀の方、ゴーの方、はノートン、ウミザクラ、抜かぬ太刀の方、ゴーの方、上等海桜、抜かぬ太刀の方、王の方、止めてくれ。このままではまずい。今は逃げるぞ。ジェラールが、もうよい、落ち着いた。分かっている、もう大丈夫だ。すまない、奴らがかくまっていたのか。危なかったな。あれはマーメイドヒールの神楽三日月。俺のことを知っていた。それにあの目、本気で俺を殺そうとしていた。ジェラール、俺の過ちが生んだ犠牲者か。殺されてやればよかったかもしれん。バカを言うな。エルザ、お前は確かに罪人だ。だが私は許した。お前は己の過去に向き合い、必死に悩み苦しんだ。だからこそ罪滅ぼしにクリムソルシエールを立ち上げたのだろう。ならば最後までやり遂げてみせろ。甘えに惹かれ、途中で投げ出してはいけない。エルザ、すまない。お前の言う通りだ。軽い気持ちでクリムソルシエールを始めたわけじゃない。世界を厄災から守るためにあの魔力を追う。俺は行くよ、エルサ。ジェラール、罪とは簡単に消えぬものなのだ。テイルは失格。これでライバルは一つ減ったことになるな。私たちは今日勝利してポイント獲得。ようやく上が見えてきたわね。問題はセーバートゥースですね。うん、奴らを倒さないと優勝はない。逆に言えば奴らを倒せば優勝だろ。燃えてきた。そう単純でもないけどね。あれ、エルザどうしたの？いや、なんでもない。ジジイ、ルーメンイストワールってなんだ？
イワンから聞いたのか。欲しがってるようだったな。まったくあのガキは。フェアリーテイルの闇とか言ってやがったぞ。闇ではありません。初代ルーメイストワール、これは我がギルドの光なのです。初代いけませんぞ。分かっています。これはギルドのマスターとなった者しか知る権限がないもの。ラクサス、分かっていただけますか。変なもんじゃねえなら別に詮索しねえよ。ありがとうございます。しかしイワンのやつはどこでその情報をつかんだのか。プレヒトでしょうね。まさかプレヒトが闇に落ちるとは。私の浅はかな人選の結果が情報の漏洩を生んだ。いいえ、初代のせいではありませんぞ。私のせいです。私が。泣いてなんかないです。泣いて泣く。初代がラクサス、あやせ、ほれ。ハードル高すぎんぞ、それ。通常の競技は今日までね。明日の休みを挟んでの最終戦はルールが違うみたい。最終戦か、どんなことやるんだろう。演目上は大魔党演舞と書いてあるわね。最後といや、全員参加のバトルロイヤルか。ルールなんて関係ねえ、全部勝つ。心配すんな、お前の仇は取ってやる。私のことなんて気になさらないでください。試合に負けたのが悪いんですから。いいのよ、私たちが勝手にやってるんだから。仲間を捨てるギルドなんて許せない。そういうことだ。それじゃあ私たちは行くね。君は優秀な精霊魔導士なのだな。いえ、そんな私は。失礼ですが、どなたでしょうか。君の力を必要としているもの。競技パートは何かな。魔力測定？何だろう。単純に力比べだろうな。どのギルドが一番強力な攻撃を出せるか。それなら夏に任せた方がいいのかな。そうとも言えないようだぞ。仲間と連携することで高得点が得られる仕組みらしい。ふん、誰が出るか慎重に決めた方が良さそうね。
本日は簡単なゲームを用意しました。魔力測定器 MPF、 この装置を攻撃することで魔力が数値として表示されます。一定時間内に与えられた魔力の合計で競います。フェアリテールの皆さん頑張ってください。カポ、バトルパートの相手はと。ちょうどよい、みんな集まっておったか。じっちゃん、どうしたんだそんな顔して。これが騎士と出るか京と出るか、たった今 AB 両チームの統合命令が運営側から言い渡された。レイヴンテールの失格により参加チームが奇数になるのは困るとのことじゃ。なので両チームを一つにして新規5人でチームを編成しろと。な、点数はどうなるの？低い方に準ずるらしい。ひどいねそれ。しかし運営側の判断なら仕方ないか。でも考え方によっては最強チームを作れるわ。関係ねえ、全部倒す、そんで優勝。燃えてきた。ちょっと、まあ夏らしいか。どこ行くかな。
何が出てくっかな。よいしょっと。張り切っていきましょう。覚悟はできてんだろうな。よし。痛いわよ。おほー！
よし。よいしょっと。鉄連装鬼神チェー。ああ、え、やられる覚悟はできてんだろうな。天竜の直撃、鉄連装鬼神よし。よし、張り切っていきましょう。開け四死球の扉、レオ愛が精霊を強くする、レグレスインパクト。なかなかやるでしょ。よし、やるじゃないか。よく頑張りましたね。
来ましたね。